で、僕は2チャンネルっていうサイトをやっていて、で、4ちゃんっていう英語圏のサイトの管理者やってたりするんですけど、すげえトラブル多いんですよね。ニューヨークの検察の人に名指しでひどいサイトだって言われたりとか、あとニューヨークタイムズに書かれたんですけど、ああいう感じで世間的なイメージが悪いってなると、参入障壁が高くなるので、他に入ってくる人いないんですよね。なので、一生懸命頑張んなくても、似たようなサイトが増えないので、こうだらだらサーバーのメンテナンスをしてるだけで、使ってるユーザーをずっと居続けるっていうのがあったりするので、なので IT 系でも世間的にはイメージが良くないようなところを狙うと、結構楽してだらだらと売り上げが上がり続けるっていうのができるんじゃないかなと思います。というわけで、そろそろ終わります。アウシュビッツ、トルコ地震、核戦争。